して新浜レオンです。今日も一日頑張れよ、皆さんご一緒に行きますよ。離さない離さない星よ輝いて、約束みたい二人が出会った星屑の夜、初めてなのに初めてじゃない、見つめる目と目に映る永遠。ありがとうございます。もしも空が闇に閉ざされても胸に灯る愛を届けよう。いきますよ。離さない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 、あなたが欲しいよ。守り続ける僕らを照らす星を輝いて、輝いて。皆さんありがとうございます。いやこの気持ちいい天気の中、改めまして新浜レオンと申します。皆さんよろしくお願いします。いやもうリハーサルで歌いすぎて歌う前からも汗だくですけれど、今日本当にいい天気ですね。この中、博多どんたく、この大きな大きなお祭りに、前夜祭から数えるともう3日間僕も、滞在させていただき、そしてステージに立たせていただきまして、3日間あると思ってたんですけど、もう気づくととうとうこのステージがラストのステージになります。もう本当にね、この博多どんたくというもう熱い熱い地元の皆さんはじめ全国からもう楽しみに待っている大きなイベントに、お招きいただいたというのはもう本当に心から嬉しいです。改めてお招きいただき、そして今日お集まりいただき本当にありがとうございます。ありがとうございます。今日はこの祭りを大いに盛り上げるべく、歌声を通じて、どんどんと熱くお届けしていきたいと思います。さあ、先ほどご紹介いただきましたけれども、デビューは令和元年5月1日、今日は RKB さん、ですけれども、日本レコード大賞新人賞受賞させていただきまして、さあこれからというところで、このコロナ禍にぶつかってなかなか皆さんに直接お会いする時間というのがですね、少なくなってしまったんですけれども、逆にその期間で憧れの新御三家の皆さんの、特にやっぱり3月25日が西城秀樹さんの50周年記念だったということで、もう本当に西城秀樹さんから僕はもうたくさん影響を受けてるんですね。なのでこの後は西城秀樹さんの皆さんご存知の曲を熱くお届けしたいと思います。ご一緒に参りましょう。ギャランドゥー。
悔しいけれどお前に夢中ギャランドゥギャランドゥその売れた肌潤んだ瞳ギャランドゥギャランドゥ透き通る白い肌黒いドレスに包み髪をしたままで踊る Ooh, Yeah, I do 弾けるドレスの裾愛をちらつかせて男の視線集めてはお前は花光る真っ赤な唇がキラリと光るたび狙った男を落としてくギャランドゥギャランドゥ狙った男を落としてくギャランドゥギャランドゥありがとうございます。ありがとうございます。いやもう西城秀樹さんも僕大好きなんですね。もう小さい頃から、まあ父親が実は演歌歌手ということもありまして、なのでもう車に乗ればいつも演歌歌謡曲が流れてました。なので今25歳ですけれども、何としても大好きな演歌歌謡曲をたくさんの皆さんに届けるというのが僕の使命だと思っているので、これからも名曲をたくさんお届けしていきたいなと思っています。さあ今日博多、もう皆さんに何度もお伝えしてるんですけども、ご縁が、大切なご縁がありまして、地元は千葉県で、小学校から高校までは本当に甲子園を目指してプロ野球を目指して全力で野球をやっていました。ただ、まあ、悔しくも甲子園に出場することはできなかったんですけれども、実はですね、高校時代バッテリーを組んでいた、僕キャッチャーだったんですね、キャッチャー、バッテリーを組んでいたピッチャーがなんと育成ですけれどもソフトバンクホークスに入団したんです。入団したんです。本当ですよ。皆さんもね、ホークスファンの方も熱いですから、名前が重田智明というピッチャーなんですけども、重田智明ね、知ってる方も多いんじゃないかなと思いますね。え、拍手たくさんいただいて、その重田智明が、まあ、高校時代千葉英和高校の、まあ、ピッチャーエースだったんですけどね、一緒に甲子園を目指してやってたんですけど、2人してやっぱり甲子園に出場できなかった、その悔しさをやっぱり重田もすごく心に持ってますから、それをね、何としても発揮して支配下登録できるように頑張ってほしいなと思います。皆さんもぜひ重田智明応援してください。よろしくお願いします。お願いします。夢はバッテリーですから、ペイペイドームで始球式、そして重田の球を受けるというのが一つ夢の中でありますけれども、ぜひね、注目していただきたいと思います。さあここまでちょっとアップテンポな曲続きましたので、サードシングルから1曲バラードをお届けしたいと思います。それでは聴いてください。さよならを決めたのなら、
瞳を閉じるたびに今も会いたいままで街路樹もこの街も色を変えてゆくよ前で歌ってました。今日はこれ少しね、せっかく下回るので下降りていいんですかね。少しだけいいですかね。せっかくですからね。じゃあ行きたいと思いますけれども、今回デビューをして5月1日で丸3年なんですね。そして4年目を迎えるんですけど、ラッキーカラーがグリーンなんですね。ラッキーカラーがグリーンなので、この芝生見るとすごい近づきたくなるぐらいグリーンが大好きで、ただ今回の新曲、皆さんうちわありますか？うちわありますね。ない方ぜひ行ってください。仰ぐのにも本当に使えますから行ってくださいね。このうちわご覧ください。新曲のタイトルがジェラシー、運命にキスをしよう。は、来てくれるの？ミニオンの可愛いキャップ一緒に歌う？やだよね、一緒に歌うのね。ありがとうございます。ということで、この新曲をお届けしたいなと思います。新曲なんですけれども、実は RKB さんでも放送されている昼帯、皆さんご存知ですよね。昼帯もう今日もやってますけども、昼帯のエンディングテーマ曲に今月なりました。ありがとうございます。エンディングテーマ嬉しいですよね。月曜日から金曜日までもう毎日お聴きいただきます。ぜひひろび最初でやめないように、最後までぜひ皆さんご覧いただきたいなと思います。さあ、それではジェラシー、皆さんご一緒に行きますか？これだけ近いとね、やっぱりなんていうんですか、この歌に興味ない人とか興味ある人とかすごいやっぱよくわかるので、ぜひ皆さんご一緒に歌っていただけたら嬉しいです。いいですか？ジェラシーというところが皆さんサビでね、ご一緒に歌えるところありますので、またジェラシーで一緒にうちわ振ってください。じゃあ練習してみましょう。いいですか？準備は。いきますよ。せーの、ジェラシー、それはバラ。もう一回、ジェラシー、咲きながら。バッチリです。ジェラシー、バッチリじゃないですか。ちょっとね、あっち側に比べてこっち側も全然やってない感じがするんですけど、すいません、どうかお願いします。皆さんお願いします。じゃあもう一回いってみます。せーの、ジェラシー、それはバラ。バチです。ジェラシー、咲きながら。もう一回、ジェラシー。あ、いいですね、いいですね。これだけやったらもう覚えてきたんじゃないですか。じゃあもう一回皆さん、せーの、
ジェラシーすごいじゃないですか、もう立っても踊っていただいて、ほらもうジェラシーもなんかこう棒でジェラシー、すごいいいなぁ、僕も欲しいぐらい。ちょっとあの代表していろいろともっと盛り上げていただいてもいいですか。さあ、じゃあ皆さんいきますよ、せーの、ジェラシーそれはバラ、もう一回ジェラシー咲きながら、もう一回ジェラシーバッチリです。それでは皆さんご一緒に参りましょう、ジェラシー運命にキスをしよう。可能な限り皆さんに近づいて、ありがとうございます。皆さんご一緒に、後ろの皆さんも、太陽が胸の音いきなり裸にするよ、熱い唇は後戻りはしない、近づけば寂しさも避けられなくなるのか、どんな君の過去敵に回すだろう、あ、愛されたくて、あ、息が止まるよ、震える心はグレートなんだ、さあご一緒にジェラシー、それはバラ、もう一回ジェラシー咲きながら、もう一回ジェラシー、今始まりから、運命にキスをしよう、間違って治らない傷もある、でもね怖がればそこで時は冷める、もしも忘れられない、誰かがいるとしてももっと違う夢上書きして見せる、